萩生田光一。文科大臣時代は今有村先生お話をいただきました。40年間びくともしなかった小学校の1クラス40人を35人に減らすことができました。わずか5人ですけれども、教室で1列机がなくなると通路を広く取ることができるんです。先生たちがその通路を回りながら子どもたちに声をかける新しい授業が始まりました。まさに学校を変えることができた、子どもたちの学びを変えることができた、そんな2年間だったと思います。元文部科学事務次官の前川喜平でした。今日は有田芳生さんを応援に参りました。ここ八王子市東京24区はまさに日本の政治がどっちへ向かっていくのか、その分かれ道の出発点になるような選挙区だと思います。全国の国民がこの選挙区に注目している。この八王子市民の選択が全ての国民の注目の的になっている。一体この八王子の人たちはどっちの政治を選ぶのか、人権政治なのか、民権政治なのか、金で動く政治なのか、市民の声を聞いて動く政治なのか。この萩生田光一候補を倒せる候補者は有田芳生さんしかいない、そう思ってこの有田芳生さんの応援に参りました。じゃあその萩生田さんが日本の教育のために本当にいいことをしてくれたのか。萩生田さんは35人学級をやったのは自分だと嘘を言っているが、しかし35人学級を始めたのは民主党政権です。民主党政権が続いていればもっと早く35人学級は実現していたんです。民主党政権では小学校の2年生までしかできなかった。もっと民主党政権が続いていれば小学校も中学校も全部35人学級にできた、その可能性はあったけれど、2012年の政権交代で第二次安倍政権がその35人学級をストップさせたんです。その第二次安倍政権の文教政策中心にいたのは萩生田さんじゃないですか。つまり35人学級を進めるどころかストップさせてきたのが萩生田たち自民党文教族なんです。これは覚えていかなければいけない。別に彼の手柄にしてはいけない。むしろ彼は35人学級を抑えてきた方にいたわけです。萩生田さんが文部科学大臣の時にどんなことがあったか。大学入試センター試験に無理やり民間の英語検定を導入しようとした。これはものすごく無茶な。それでは萩生批判の歌、統一教会の壺の歌を聞きましょう。